OCN モバイル1グーシムセラーですね。今回はペイペイモールを見てみたいと思います。この間ですね、ご紹介した紙スマホ祭り、そろそろあと4日ですかね、それぐらいになりました。でなぜ今またここに来るかというと、5月29日昨日ですね、発売が始まりました端末があるからですね、TCL10 のプロ、話題になった TCL フレックスの後継機というか上位バージョンでしょうかね。お値段から言いますと AI クワッドカメラ搭載、有機 EL ディスプレイ搭載で、35,400円、通常価格ですが発売記念特価で 28,400 円となりますと。こちらですね、Yahoo Japan ID でログインするともっとお買い得になるということですが、まあログインしない状態で問題を見てみましょう。ログインしない状態ではですね、1% 獲得で312ポイントということになっています。TCL Plex Pro 本体、これがですね、31,240 円ということになります。他ではですね、お店によっては確か5万円近い、売り値かと思いますので、これでもお安いのですが、今回ですね、この高性能 TCL プレックスの、まあ、完全に上位バージョンみたいな性能ですね、これは高性能モバイル1の音声 SIM と一緒に契約いただければ、お安く購入できると。そうですね、Amazon なんかは 49% ぐらいの価格に比べると、かなりお安いですね。税込みで 31,240 円です。さらにですね、ポイントバックもあります。TCL10 Pro、こちらですね、かなり上位バージョンになってますね、TCL プレックスの。で仕上げの美しいアンバーグレー、フォレストミストグリーンの2機種あります。で Android 10搭載、Qualcomm Snapdragon 675という、ミドルハイスペックの CPU 搭載、 RAM は 6GB、ROM 128GB と。でディスプレイは 6.47 インチ、美しい曲面有機 EL ディスプレイを搭載しています。バッテリーが4500ですね。4500、これだけあれば十分ですね。アウトカメラがですね、6400万画素。これは暗証に強い、タイプですね。それから、2つ目のカメラで1600万画素の広角カメラですね。3つ目のカメラとして200万画素ながら、ピクセルのですね、サイズが非常に大きなですね、暗所撮影用の動画カメラでしょうかね。これが TCL プレックスの、流れを組むですね、TCL、スマホの、特徴と言われていますけれども、ここら辺が注目のスマホです。これが 31,240 円税込みになっておりますが、標準の状態で 1% のポイントが返ってくると。さらにですね、Yahoo プレミアムとかのですね、会員の方はですね、このようにログインしてみると合計 10% のポイントが得られるという特典がありますので、こう Yahoo プレミアム会員の方とかはですね、それを利用されるといいと思います。
試しにログインしてみたら、このようにですね、トータル 10% の還元、ポイント還元が受けられるという表示が出ております。こちらペイペイ残高でお支払いすると、さらにお得ですよという、まあ、表示がこのペイペイモールのトップにありました。いつでも 6% プレミアム会員であれば 10% 戻ってきますと、お買い得ですね。